まりました。ラック YouTube チャンネル。今回は私店長尾関がドライの方法を伝授したいと思います。では早速シャンプーが終わったのでドライを始めていきます。一番最初にバングを分け目が出ないように乾かしていきます。私は特にここが分かれやすいので分かれないようにゴシゴシこすりながらドライをしていきます。はい、では後ろの方もドライをしていきます。完成しました。前髪も割れてません。一周回ります。以上ラック YouTube チャンネルでした。